Japanese illustrator, Lily Frankie as Jeffrey. From Natsuki Koomura, Eliza Aikida, Pierre Taki, Katero Yoshida, Joe Dajiri, Sasuke Komatsu, Tamako Yamaguchi and Yayako Uchida. Lily Frankie will terminating Jun Kunimura, Shinosuke Matsushima, Miyako Sano, Toru Muranishi, Jade Albany Pietrantonio, and Takato Yamamoto terminated Frankie due to cancelled or violation. Jun Kunimura cancelled Lily Frankie had no longer agreement, except Pierre Taki. Lily Frankie ended of the naked director terminated cast and disputed and dropped Toru Muranishi and Jade Albany Pietrantonio still terminated and Jun Kunimura terminated Frankie and disputes. Meanwhile, Lily Frankie stills Natsuki Koomura, Pierre Taki, Eliza Aikida, Katero Yoshida, Joe Dajiri, and Masaharu Fukuyama. And return Eliza Aikida. Including Ryohei Shibashi, Jun Kunimura, Toru Muranishi and Jade Albany Pietrantonio cancelled Lily Frankie abandoned when he must murdered by Frankie that Jun Kunimura terminated. Today's Natsuki Koomura, Lily Frankie, Katero Yoshida, Pierre Taki, Joe Dajiri, Hiroki Hasegawa, Tamako Yamaguchi, Masaharu Fukuyama, Masami Nagasawa, and Takumi Saitou will return Eliza Aikida including Ryohei Shibashi vs. Japanese Idol Girls with Ae Nakaya, Nanami Asahi, Mio Minato, Eri Furuta, Aoi Kobagachi, Shino Takuchi, Rumika Fukuda, Hikaru Nishimoto, Hikaru Fuchigami, Hiruno Yoshizaya, Ryo Yoshida, and Yumi Mizusaki from the members of Bijinmiko Girls. Takato Yamamoto terminating Lily Frankie forces and discontinued, after Jun Kunimura discontinuing Frankie. Lily Frankie terminates Takanori Gohu, Jade Albany Pietrantonio, Toru Muranishi, Amitamite, Jun Kunimura and Takato Yamamoto. Bambi Watanabe also including Lily Frankie and also Takumi Saitou and Masaharu Fukuyama. Including Eliza Aikida that still Lily Frankie will be restored. Prisoners of the Ghostland will be forced to Samurai Crusaders and Cursed of Ghost Ninja Crusaders with Taksakagachi with including Iruka Abe, Kaoru Shibasaki. Also people search such as Natsuki Koomura, as Rosie. Katero Yoshida, as Peter. Tamako Yamaguchi, as Christy. Pierre Taki, as Erwin. Joe Dajiri, as Toshi. Masaharu Fukuyama, as Michael. Sasuke Komatsu, as Jackie. And Yayako Uchida, as Riko, not confused as Riko Sabura, with Kazuya Toshi On, film director and screenwriter. And Shinaitsu Kamado, film editor and producer. With including Nana Shiromaya, as Lika. Eliza Aikida, as Jenny. Ryohei Shibashi, as Albert. Takumi Saitou, as Clifford. Asuka Kazu, as Karen. Masami Nagasawa, as Wendy. Yurima Yanagi, as Milo. Momi Katayama, as Selena. Makama Chihayami, as Nathaniel. And Mami Iwasaki, as Camille. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Konnichiwa! Konnichiwa! Hai! Hai! Kariyu Rena-san, ganbatta koto, taihen datta koto, onegai shimasu. Kore yaku desu ka? Daijoubu desu. Hai! Ganbatta koto wa... そうだな、かりゅうちゃんはリライフにとって多分一番リライフを見てる方の気持ちっていうか、みんな見てるみんなの悩みっていうところに一番近い存在だと思ったので、みんながどういうことを悩んでるだろうなとかみんながどういうふうに、今を生きてるんだろうなっていうことをすごく考えました。すごい。でも保健室のシーンとかやっぱりなんかなんていうんですかね、なんだろうな、あのリライフであそこがあるから、宮崎さんの感想は記事お願いします。あそこからこそなんか素敵なシーンだなってすごく思いました。ありがとうございます。
ということで、はい、はい、そんな池田さんのハリウレナをぜひ劇場でご覧ください。見てください。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。うわーすごい、めっちゃ美味しそうだね。ワインをいただいてもいいでしょうか。すごく信頼のおけるスタッフさんたちですし、
花火作品を何度か呼んでいただけて本当に大好きな現場なんですけど、原作が好きだからこそ会長のファンの熱意とか熱量を知っていますし、なのでなんか緊張しますね。銃の持ち方ですかね。人それぞれこう構え方、持ち方があると思うんですけど、キラリらしい持ち方というか、こう女性らしく可愛らしくじゃなくて、多少手だれてる方が怖いなと思って、そのちょっとこうヒロリが銃をスッと握る感じとかは監督に相談して、構え方もちょっと意外と男性っぽくというか、はい、そうですね。ビリー・フランキーさんとは、スマックラジオというビリー・フランキーのスマックラジオという、ラジオ番組でご一緒させていただいてるんですが、もちろん今回の写真集で撮っていただくことも初めてで、こんなふうに撮っていただけるのかと、まあ、ワクワクしていました。で、撮影にいざ最初に撮っていただくときは、ビリーさん自身がこう気に入った、なんていうんだろうな、その納得した時にしかシャッターを押されないんですね。で、そこがすごく、社長の今まで撮っていただいたこの方と、なんかこう違うなと思ったところで、それで私も、あ、こう、こうかな、こうかなっていうふうに、こう、一緒にこう、なんか、作品作りをしているような気持ちになって、とても楽しかったでしょうか。はい、リリー・フランキーと申します。僕も、もう長くいるというのは、まあ、もう僕がそのビートルズを聴き始めたというのは聞いたんですが、それでもその残された映像を、あと写真とか、あれ、この写真見たことない、この映像でっていう、なんですかね、そのマニアとしてはもう解散してしまって何十年かかけて見たことない写真、つまり写真とか見たことない映像とか、もうほぼないだろうっていうぐらい、もういろんなブートレグ屋さんとかいろんな会話の人に話して、この写真だったって思いましたね。あの伝説のビートボックスの時間と6時間、まだなかなか全貌がつかめてないんですが、未公開の映像がそんだけ大量な物量で出てくるっていう、もう本当にこれが最後だと思います。あの時期にあのメンバーが来まして、その貴重な映像今までどこにあったんだろう、こそっと。そしてまたそれを聞いたジャクソン、これはもう映画としても大変素晴らしい映画になっています。自動映像としても、これは本当にビートルズのマニアの方に関わらず、でも音楽の歴史として、やっぱ音楽のドキュメンタリーの映画っていうのはやっぱどれ見てもハズレがないので、ぜひこう一つの音楽、一つの世界を変えたグループの最後の伝説のその映像をちょっと皆さんに見ていただきたいなと思っています。本当に素晴らしい賞をいただけるとは思っていませんでしたので大変嬉しいです。大変光栄なことに思っております。おっさんずラブ、一度単発で、やりまして、その後連ドラ化になりまして、まあその男の人が男の人に恋をするという非常に題材的にはなかなか取り上げることの少ないといいますか、初めてなんじゃないでしょうか。それにも本当に何て言いますか、真正面から取り組んで、皆さんから本当に温かい声援とお褒めの言葉といいますか、面白かった、素晴らしかった、今までにないドラマだったという言葉をたくさんいただきまして、まああまりにもその反響が大きかったので、実は正直びっくりしておいたんですけども、
でもとにかくその皆様の、声援に励まされて頑張ってやれていたのではないかと思います。本当にご声援ありがとうございました。皆さんこんにちは。東条会系三次団体松金組若頭羽村恭平役で出演させていただくピエール滝です。まあね、僕はもう今年50ですけれども、ゲームとともに育ってきた感じがある世代なものですから、単純に、自分がセガのゲームになるってその嬉しさね、これは何でしょう、僕ぐらいの、世代のゲーマーの連中はみんな憧れのものだと思いますけどね。まあね、主人公の、周りに、いるライバルというか負の相棒というか、そういう感じのキャラクターですけれども、ちょっとね物語のキーとなる人なので、どうゲーム内で活躍するのか楽しみですけども、ここもよく分かってないっていうね、正直。今この瞬間の先に未来が続くと思ってるので、今この時をもう人よりもどんどんどん最高のものにするぞと思いながらは生きてるかもしれません。私は世界で一番幸せだと思って生きてますね。自分にしかできないものを作りたい、自分にしか、自分だからこそできることもあるだろうし、オリジナリティも含めてやっぱ自分しか作れないものを作りたいじゃないですか。そう考えた時に例えば今の日本映画、まあ世界の映画も含めて、ものすごくテンポを速くカットを刻んでスピード感を出してお客さんを飽きさせないように、いろんなこう話もうねらせて、飽きさせないっていうことが今の映画のなくてはならないベースにあると思うんですけど、そこから抗いたかったんですよ。あ、そうですよね、まだ見てないんですよね。そうです、これからです。はい、そうだそうだ、はい、まあできればですね、見た後にまた語られたいんですけど、まあ今日変わりますけどいやもう本当に感想を早く聞きたいです。ご覧になっていただいて、どういう思いが皆様の胸に芽生えるのかというですね、早く聞きたいです。まあ、今日は変わりますけれども、ラジオの方にでもですね送っていただけるとすぐ目を閉じますので、皆様必ずだと思いますけれども、ほとんどそうだと思いますけれども、育ててくれたお父様お母様いらっしゃると思います。かつて自分がどういうふうに育ててもらったのか、そして愛してもらったのか、そういったことを思い出しながら見ていただけるとですね、またこの一層味わい深いものになると思いますので、今日は楽しんでください。よろしくお願いします。まあ、今のこの世の中で起きていることというものが、まあ、
まあ、甚大な被害があるものでもあるので、こうとても肯定はできないんですけど、ただ人が進化する、深くっていうのと進むっていう両方の意味あると思うんですけど、なんか僕らの様式がアップデートされる時ってこういうこと時なんじゃないかなという、だから今そういう、まあ、いつまでがそのウィズコロナの時期なのかっていうのは見通しもついてないんですけど、今多分いろんなものがアップデートするべきタイミングだと思うんですけど、なんかいろんな、まあ、人と会いにくくなったり、いろんな当たり前が当たり前じゃなくなったっていう、その僕らは、ネガティブなポイントの方が目立つんですけど、でもこの状況だからできることもたくさん生まれているので、もう全てにおいて、新しい様式に僕らは向かっていけるチャンスでもあるなというふうには捉えるようにしています。本当に今までお共演した尊敬する先輩方は皆さん必要です。いつか私もここに立ってみたいなと思っていた心の一つだったので、嬉しくなりました。ハイパーを見に行ったり、圧倒されたんですけど、空気感に魅了されて、私に何かあったらなんてこう気軽に声をかけてもらったことがすごく見てて、先輩たちの姿を見て、したいなと思ってた10代があって、それで伊藤さんが見てて、すごい人たちばっかりこの中にいるなっていう、舞台という場所が本当に先輩たちがたくさんいて、恐縮したり緊張したりする場でもあるんですが、その一方でどの世代も同じ舞台で平等に見られるところだという印象が、こんにちは、内田優也子と申します。そうですね、ちょうど、1年前に、母キキキリンが他界したわけなんですけれども、とても自分の中でも複雑で、まあ、まず自分の親を亡くすっていうことは、まあ誰の一生にとっても一度きりしかないことですし、それとは別にやっぱり、まあ、役者をやっていたという立場上、いろんな方からのその、まあ、ご興味があっていろいろこう、なんていうか静かにこう自分の母親の死をと向き合ったり受け入れたりっていうするような時間がなかなか持てなかったので、今回こういう本をに私も少し参加させていただくことによって、なんというか静かなこう振り返る時間が持てて、とてもゆっくりとですけど、まだちょっと消化しきれない部分も確かにありますけど、ゆっくりと静かな、いろいろ子供の頃からの記憶とかもたどりながら、こうして一生を全うしたんだなっていうことが現実味を少しずつ帯びてきて。タレントデータバンクをご覧の皆さん、こんにちは、片山萌実です。私は今年2016年にですね、映画そして DVD、舞台、いろんなことを活動させていただきます。SNS ではですね、 Twitter や Instagram もやっておりますので、いろんな写真、それから初の動画なんかもね、自分で撮ったやつも載せてたりしますので、皆様ぜひぜひご覧ください。というわけで、写真にインタビュー、いろいろありますけれども楽しみにしてください。というわけでこちら、
プレゼントもあるので皆さんもどしどし応募お願いします。というわけで、片山萌実でした。これからも応援よろしくお願いします。このロケ本当に楽しくって全部やりたいことをやらせてもらったので、私の本当にわがままが詰まったというかそういうロケだったんですけど、あのイルカと泳ぐのはあれは本当に私の願望で、ちっちゃい頃からの夢を今叶えてもらったみたいな感じでしたね。すごい楽しくて、本当にちゃんとイルカをこう触ったりとか一緒に泳ぐっていうのは全く初めてだったので、もうなんだろう、嬉しいっていう言葉しか出てこないぐらい楽しかったですし、あのいい思い出でした。私もともとはその女優さんになりたくって芸能界に入らせていただいて、まあ、グラビアデビューだったんですけど、グラビアはなんだろう、全然未知の世界だったので、でもやってみるとすごい楽しいですし、すごい好きなあのお仕事なんですけど、でもやっぱり夢は女優なので、その今後はやっぱり女優に力を入れていきたいなっていう部分はあるんですけど、でもなんだろう、私結構そのおしゃべりとかこう楽しいことをするのがすごい好きなので、なんかこうバラエティとかも大好きなんですね。だからバラエティもの出たり、グラビアも需要がある限りやって、そういう多方面で活躍できるような女優になれたらなっていう部分があります。皆さんはじめまして、広宮奈々です。4月25日から28日まで千本桜ホールにて朗読劇ユライフを見出させていただきます。グラビアアイドルのお話ということで、私もデビューしておもないんですけども頑張りたいと思うのでよろしくお願いします。見に来てください。なんか自分の頭で考えたことを言葉に出す作業というか、まあコロナ禍もボイスというかすごく頭の中を作るのが大事だし、話すのが大事、それがバラエティーで緊張を求められるとかもちょっと生きてるんだなと思って、 VTR 見て自分の中で何を思ってそれをどう言葉に持ち込んだら伝わりやすいかっていうのはすごくボイスの中でちょっと鍛えられてるんだなと思って、やっぱりこういう部分一日お休みだったりするので、ちょっと喋んないで気持ちが終わっておくかも気持ちもあったりするので、そういう時にボイスでこう喋るっていうことをするとなんか自分の中でリラックスできる時間にもなってるし、聞いてくださってる方も、まあ、毎日同じ時間に投稿してるので、なんかそれが日課になってる方もいらっしゃるみたいで、なんか始めてよかったなって思います。今日はフレンチガールの GO だったので、ちょっと強めのアイラインと真っ赤なリップも塗って、あともうワンカットは中村梨紗ちゃんとご一緒させていただいて、ずっとあのビスの紙面で見てすごい憧れだったので一緒に撮影ができて、今回2回目だったんですけど嬉しかったです。フルーツサンドとかプリンとかと一緒に撮った時に髪の毛をすごいくるくるになって海外の子供みたいな髪型にしていただいた時がめちゃめちゃ面白かったです。やっとタンブリンが完成しました。本当に僕自身嬉しく思います。前回のタンブリング2020稽古の方が、まあ、結構寸前で、それこそタンブリングのお芝居も完成していて、そして普通の舞台のお芝居の方も投資まで行って、本当にいよいよみんなに皆さんに見せるというところで来たんですけど、残念ながらできなかったので本当に去年悔しくて、それが無事今年にかなって本当に嬉しかったです。僕自身も練習を続けてまたレベルアップできてると思いますので、やっぱり2020年よりもなんだかんだいいものができるんじゃないかなと本当に思っております。タンブリングキャップも汗と涙と感動なので、そこを皆さんと共有できたらなと。基礎体操の練習は本当に足がプルプルするんですよ。なんかそれが当たってきたなっていう感じです。それこそバランスとか歯科倒立とか止まる動きがすごい多くて、僕がやってるパルクールっていう時ってそういう止まる動きが少なくて、それがなんか新体操となんか多分みんなが普段やってる運動の違いかなと思って、やっぱり足がプルプルするとあタンブリング練習してるよねっていう感じで結構見るんですよ。それがなんかなんだろう、
だなという感じで、僕は私しかできない2021のメンバーにしかできないものをやっぱり作っていきたいなという。僕のアピールポイントは体の線が筋肉ってよりは筋肉はもう梶原というより梶がいるんで、筋肉担当がモリッとしたものを見たい方は梶を見たらいいと思いますし、体のラインを作るのが、まあ、割と僕は得意の方なので、その体の線の美しさを見たかったらぜひ見てみてください。梶は要はトリッキングってスポーツをすごいやっていて、で僕自身も17歳高校生ぐらいかな、16歳かな、トリッキングとパルクールやってるんですけど、やっているので、やっぱそこは何だろうな、負けたくないなんですかね。まあ多分動ける僕らで動く量とか動きの綺麗さとか、なんとタンブリング本当に来ました。いよいよ世界のリングが来ます。今回本当にまた3人が揃っていると思います。次の夏を過ごしましょう。劇場でお待ちしております。はい、千葉県出身21歳桜田真央です。皆さん初めて見る方も多いと思うんですけど、今現在大学4年生で、周りはみんな就活をしている時期なのですが、私は芸能界に就職を決めたいと思って今頑張っています。自信のあるパーツは眉毛です。私は眉毛は化粧を落としても全然残っているので、すっぴんでもそんなに眉毛が印象的なので変わらないねって言われます。はい、私去年の夏にスリランカにボランティアに行ったんですけど、その時に3キロも太ってしまって、それをこのミスマガジンのために4キロくらい落として体重を減らしました。トレーニングはちょっとなんですけど、ヨガをやっています。それで結構腹筋というか体幹を鍛えられたので、おすすめですよヨガは目標の女優さんはオードリー・ヘップバーンさんと助真キキさんと長谷川潤さんです。私は海外でも活躍できるような女優さんになりたいと思っているので、かっこいい女優さんになれるように頑張ります。ミスマガジン2019ベスト16に選んでいただきました。ありがとうございます。今現在頑張っているんですけど、これからもっともっと活躍したいと思っているので、このミスマガで絶対グランプリ取りたいです。応援よろしくお願いします。まあ、写真自体が実はその本格的に始めようって思ったのが最近でして、っていうのもその2018年からこう世界を巡る番組 のレギュラー番組をやらせていただきまして、本当にその時にこう世界の美しい景色を見て、もうこれを残せないっていうのは非常にもったいないなっていうのを思い始めまして、それからカメラを本格的に始めたいと思って、でそれからは本当にもういろんなところ行っては被写体を見つけて写真を撮ったりとか、散歩をしながら、まあ、写真撮ったりとか、そういうのも増えてきましたね。写真チャンネルをご覧の皆さん、はじめまして、北向美優です。ただいま、セカンド写真集 M 気の向くままにのイベントが終わったところでございます。足を運んでくださった皆さん、本当にありがとうございます。そしてですね、私のお気に入りのカットを紹介させていただきたいと思います。お気に入りのカットはですね、全カット自信を持っていいと言えるんですが、その中でもちょっとこう今回の作品のテーマが彼女感というか恋人っぽさなので、それを踏まえた上でのお気に入りカットはこちらになります。こちらよく見ていただくと、私がこう片手でハートのポーズをしてるんですけど、こう横にあなたというか、はい、彼氏さんだったり恋人の方がいて一緒にハートを作るっていうのをこうちょっと考えて、カメラマンのヤミさんと行って撮ったので、ぜひ見てくださってる皆さんは私とハートを作ってる気持ちで見ていただけたらいいなと思います。はい、それではぜひ他のカットもいろいろ、この水着だったり違う衣装だったりで撮ってる
ので、ぜひ見ていただいて、いろいろな感想を教えていただけたら嬉しいです。では北向美優でした。バイバーイ。5週間プレイボーイで撮影したんですけれども、私自身初めてのグラビアでフィッティングとかも撮影の前にしたんですけど、どんな水着を着るか、どのぐらい撮影するのか何もわからないので、フィッティングしてどんな水着を着て当日何にするか決めたんですけど、それもすごく楽しかったです。去年の10月に沖縄で撮ったんですけど、沖縄も初めてで修学旅行とかでも行ってなかったって、撮影の前日に許したんですけど、マネージャーさんと沖縄までずっと食べ歩きして満喫できました。もっとなんかしっとりした感じで撮影していくのかなって思ってたんですけど、カメラマンさんとかスタイリストさんももうみんなすごい優しくて、親戚みたいな感じの、まあ、テンションで話しかけてくれたので、リラックスして撮影できました。ではお気に入りの写真を3枚選んで紹介していきたいと思います。1枚は赤い水着で、デジタル写真集の表紙になった水着で、この水着はなんかフィッティングの時に一目ぼれした水着で、楽しみにしてたので、デジタル写真集の表紙に行ってすごい嬉しかった。結構しっとりした感じで撮りました。笑顔っていうのは可愛いなって感じました。大人っぽい表情で撮るように心がけました。2枚目が花柄の水着なんですけど、撮影した日に絶対用紙が出た時に撮りたいなって思って、それを狙いながら撮影をしてたので、結構夕日が出る直前は急いで着替えていろいろ撮ったりしてたんですけど、結構ドラマチックに撮ってもらえたかなと思います。3枚目は白に小花柄のちょっと女の子っぽいような水着なんですけど、ちっちゃいお風呂みたいなとこで撮って、タイルとかに寝そべって撮ったりしたんですけど、一番自分の中で今までなかったような大人っぽい写真が撮れたかなって思ってて、結構普段が笑う感じの性格なので、見たことない自分だなって思いました。今日紹介した3枚以外にもいろいろな表情のカットがたくさんあるので、ぜひ見てもらって嬉しいです。以上、カオズアスカでした。なく愛用してるもの、特にこれっていうのはなくって、その時の自分の気分とか洋服に合わせてサングラスを変えてったりとかはしてますね。だからこの形のこれじゃなきゃいけないっていうのはなくって、アイテムとかって結構大事にする方なので、基本的にはもう全部がもうお気に入りのアイテムなんですけど、でも中にはそういうヴィンテージものの、例えば、まあ、定番ですけどレイバンのサングラスとかもしますし、ハイブランドとかで、そういうやつをします、ね、どうも、イタチューチューバーの岩崎奈美です。この度、私岩崎奈美の週刊プレイボーイさんにグラビアを紹介させていただきました。最高なんでしょう。そんなことない。年ぶりってね、嬉しいですよ。なので今回はこの出世の自分で見てみたをやっていきたいなと思います。めちゃくちゃ気に入った写真ですね。なんかね、周りの女の子の友達とか、なんか結構女性系もすごいいい写真だった、すごいよね。なんか本当にこうすごい遠くから見てもインパクトある、すごいね。あれなんかも結構本当にあれなんかもめちゃくちゃ変わったってぐらい風吹いてたな。すごいなって思ったの、これの時本当に大丈夫かなと思って、撮れてるかなって不安になるぐらい風吹いてて、もう
ブラックの私はね、結構これが好きで個人的にはね、これが好きな色なんですけど、可愛い自分、我ながら可愛いってすごい、ね、うわそう、これはあれなんですよ、スパーンって2着でこう出したんですけど、紫意外とおっぱいもあるっていうフラッシュ2021ファイナリストに進出しました。パチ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 、ありがとうございます。皆さんが応援していただき、たくさんの愛を届けてくれて、ここまでやっとやっと来ることができました。もっともっと皆さんと一緒に素敵な景色を見ていきたいです。これからも納豆のように粘り強く自分らしく楽しんで、感謝の気持ちを忘れずグランプリ目指して頑張りますので、皆さん一生ついてきてくださいね。応援よろしくお願いします。絶対絶対グランプリ取るぞー。皆さんこんにちは、マスミと山岸のつみです。本日は大阪撮影会ありがとうございました。やっぱり地元の大阪ということで、また大阪に来れるのはめちゃくちゃ嬉しいです。やっぱり来てくださっている皆さんのおかげなので、これからもまた来月も会えたら嬉しいなと思います。最後に告知してみてください。皆さんの推奨にラグビーのファーストナンバーライブがミュージックレインになります。東京なんですけども、ファーストワンマンはこの日しかないので、初めましての方も楽しませちゃいますので、よかったらぜひ遊びに来てください。前回もよろしくお願いします。ありがとうございました。前作とかドラマもずっと見ていて、マイティウォリアーズすごいかっこいいなと思って、ずっとなんかもし行ってる機会があったらマイティみたいなグループで出たいなと思っていて、今回こうやってお話しいただけて、で、マイティってかっこいいグループじゃないですか。で、いろんな監督さんと話させていただいて、こうキャラを作っていく中で、最初はちょっと俺子供守るみたいなキャラになりかけたんですけど、ちょっとそれ面白すぎるんじゃないかってことで、今のキャラクターに落ち着いたんですけども。ご覧にあげてください。こんにちは。まず、フォーブスの皆さんたちのファン、受賞ありがとうございます。20歳になった時に、もともと目標を多く、目標を定めるとプレッシャーに感じてしまうタイプなので、あまり目標をつけらずに目の前のことを考えていただいたんですが、20歳になった時に何か一つだけ、その時の目標は、フォーブスのアンバーサーさんに25歳までに選ばれることっていうのを自分の中で決めていて、それでチームの瞬間を頑張って、今25歳ですけども、受賞するときに本当に感謝をしております。で、これをまた一つの成功体験として、引き続き発信者として、社会問題を楽しく、かっこよく、よろしくお願いします。今日もありがとうございました。こんにちは。
先日派生ユニットのカノンも解散を発表したんですけれども、私だけ同時にシャーベットの方も卒業します。理由といたしましては、もっとお芝居の方に専念したいという気持ちがあり決断しました。アイドルをやらせてもらって2年ちょっと経つんですけれども、最初はすごい苦戦していた時期もあったんですが、皆さんに支えられて、アイドルをここまで続けることができました。とても勉強にもなったし、すごく楽しい時間でした。今これからは、清瀬ゆき個人としていろんな活動をしていけたらいいなと思っています。お芝居の方も頑張っていきますので、どうか温かく見守っていただけると嬉しいです。これからも清瀬ゆきとシャーベットよろしくお願いします。ちょっと弥生時代ぐらい、物の社会じゃなかった時の時代、そしてまだ言葉がないとか文字がないって時に行ってみたい。そして一緒に言葉とか文字作りたい。わしはとかってあんまりギャグでしか言わないから、それが普通の人っていうのがになるようにこう持っていったっていうのもあるし、あとワンシチュエーションみたいな状態だったんで、屋上一択だったから、そこでその毎回似たようなシーンが繰り広げられるんだけど、全てちゃんとその意味だったりとかを改めてちゃんと認識してやるっていうのを、まあ、柿本くんと一緒に特に意識して、日本中国際新聞数大前に何より、僕の曲を読みよく感じてました。僕は彼らがぜひ一緒に仕事をしてシャさんのことを読んで、その人が日本曲っていうことの印象を持ち込んでいる。しかも過去にもちろんそれはすごく大事なテーマを扱っているんですけど、何よりでいいのかなと思いましたね。見たかったなっていう思いもありましたし、そうですね、最初からやりたいっていう気持ちよりも、どうしたらいいんだろうっていう気持ちの方が強かった。私は違うんですけど、入学にすごく緊張するんじゃないか、緊張しすぎんじゃないかと心配で、それは絶対に大変です。
私初めての、写真展をやらせていただくことになりまして、今回は六本木の、新国立美術館の隣にあります六本木60の9月22日から29日の1週間開催させていただいています。ぜひぜひ皆さん、チャリティーイベントに参加してください。お願いします。愛の参加、そして私の偉大なる先輩でありまして、とても大人の女性というイメージです。詩を伺った時にとてもプレッシャーを感じましたけれども、偉大な先輩である、そして日本人女性一人女性実在した女性を演じるという光栄なことだと思います。とても越路さんから力をいただけるような気がしています。越路吹雪さんの真似とか見た目をそっくりですなく、とにかく越路吹雪さんの人生というものを皆様にお届けしたい、そしてどんな人物だったかということをお届けできたらなと思うので、全国初めてです。そして共演させていただくのは初めてです。でも大隅健也さんがニューヨークに来たいと振り付けをしていただいて、本当に素敵な方なんです。楽しみにしています。次に大切にご主人公さんを演じたいと思います。皆様どうぞ楽しみにしていてください。前回は主演と主演はやってなかったんですか、忘れてました。僕、主演やったつもりだったの、僕じゃなかった。そうでした、そうでした。主演やってませんでしたけど、前回やってみて、ちょっと、もっと癖つけていいなということは確かに終わってから思ったので、もっと二役をはっきりと、僕だということが分かんないぐらい、とことんやってみたいなって気がします。もう、僕の考えるそのものになっちゃっていいんですか、もっと、もっと。究極な、人種がやっぱりたくさんいるわけですけど、その人種をもっとはっきりと分けてみたいなって気がするんですよ。そのステージというものからすごく離れていて、こんなにお客さんの前でやれることの嬉しさをすごく感じて、よしこれでもうこういう世界から抜けて、もっとどんどん新しいステージをやっていこうと思ったら、まさかその後もう一年続くと思わないじゃないですか。その間にお客さんたちの中にたくさんのものがこう溜まっちゃってると思うんですけど、きっと他の連中もやりたいことが頭の中でいっぱいになってるので。いやいや、めっちゃ上手ですよ。特に発音発音なかなか日本人特に発音難しい方が多いので、そういうコーチ使うのですごい動くすごい。3年ですか空いたの。ちょうどいいなと思いました。ちょうどいいんじゃないかと。その前は何年あったの。2年です。ちょっと早いよねやっぱり。ちょうどいいなと思いました。3年で、はい、僕ね細川さんとあんま相性良くないんですよ。必ずどっかおかしくして、男子で呼んでもらった時もずっと風邪ひいてて治らないまま公演終わったりとか、あとは天才バカボンやった時はちょっとすっぽくなっちゃった。なんか夏バテみたいなのあるで、ちょっとね合わないなと思ってた。そんでアブデカの最初の時に何も起きなかったんですよ。だから
たものをスープとかを取ってきたら、どうした成績があるのかなって、うわーって言ったから、はい、かわいくね、うさぎになるし、責任も多くて、皆さんこんにちは、増沢リリコ23歳です。普段はモデルなどの活動をしています。よくシンデレラバストモデルなんて言われちゃったりしています。私がおすすめしたいタレはこちら、じゃじゃーん、モンテブッサンのバルサミコ酢です。これはお肉にもちろんかけても美味しいんですけど、サラダとも本当に美味しいですし、今の時期だとピクルスとかもすごく美味しいです。そんなバルサミコ酢なんですが、実はアイスにも合うんです。結構かけちゃってます。こんな感じで、うん、いい匂い、ぶどうのお酢なのでぶどうの甘酸っぱい匂いがしますね。それではいただきます。うん、うん、これはバニラの甘さ、コクのある乳製品の甘さとブドウの甘酸っぱさが夏にぴったりだと思います。まだまだ暑い日が続くと思うんで、皆さんも、あー、今日はお預けですが試してみてください。はい、岐阜県出身24歳ミニオノです。お肉と魚が好きです。アユとか飛騨牛が有名で、皮も綺麗で、とにかく住みやすいです。マイペースです。気分屋です。なんだろう、自分、誕生日、何にもいらないです。あ、焼きたらこと梅が好きです。座右の銘、頑張ろう。なんだろう、座右の銘って何ですかね。一期一会とかもいいのかな。四字熟語とかさ、皆さんの好きな時間帯、寝る直前ですね。あのベッドを好きです。高価なんですね。あんまり最近高価なもの買ってないんですよ。あ、どんどん目が悪くなっていく、視力が悪くなっていく瞬間。
Inside out, then you showed me what life was about. Only you, the only
We'll be right back.
Inside out, then you showed me what life was about. Only you, the only one that stole my heart away.
めっちゃ楽しいです、ね、特になんか恋の感じなのでなんか新鮮な気持ちで新鮮なよし、ね、まあ、思い出すとかっていうより新しいことを取り入れる感じです。想像して想像して、いや頑張ります。Oh,
soul.